皆さんこんにちは。ゆっくりです。本日は怖いスレの中より、1ヶ月生野菜と果物だけ食べて瞑想してた、の、一本をお送りいたします。どうぞゆっくり聞いていってください。手からめっちゃ木みたいのが出てる。なんだこれ。それが湯気です。肉眼では何も見えないよ。お前は何で見てるんだそれを、心眼か。わからん。多分他の人には見えない。突然見えるようになった。手がピリピリする。あとたまに頭から蜃気楼みたいなの出してる人がいる。試しに自分以外の人に触ってみてみ。触った相手から湯気が出るかも。他に何もしなかったのか。仕事辞めてニートになったからな。これをするために仕事辞めたのか。それとも暇だったからこれやったのか。暇だった。何かにすげえ守られてる感じする。興味ある。俺も瞑想の評判がいいのでやってみようと思ってる。オーラのようなものが出たのは分かったけど、意識的な変化は、あと一日どれくらいの時間瞑想してた？一日8時間くらい。えも言われぬ安心感がある。人生に対する不安とか失敗への恐怖心みたいなのが一切なくなった。何事もどうとでもなる気がする。瞑想経験者の話を聞くとやっぱそういう意識になるってなこと言うよね。それにしてもよくそんな長時間できるよな。食事もやっぱり関係するのか。開眼した時に、宇宙の隅々まで自分の意識が広がっていく感じがした。その時に頭に浮かんだのが、ああ、そうか。何をしてもいいんだ。うまく言えないけど本当にただそう思ったんだ。食べ物は関係あるかわからないけど、なんとなくそうしてみようと思ったからやってみた。最初はところどころ寝ちゃってたけど、慣れてくると寝てんのか起きてんのかよくわかんない状態になるから、そうなると何時間でもやってられるようになる。5億年ボタンみたいな感じかね。どっかの経験者が、開眼すると宇宙と繋がる、みたいなこと言ってたの思い出した。やっぱすげえことになるんだな瞑想って。肉とか化学調味料とかの人工物を口にしないように気をつけてた。ああそうか。何をしてもいいんだ。って、お前何もしてないニートじゃねえかわらわら。そういうことじゃないんだ。人間誰しもあれはダメこれはダメっていう固定観念に縛られすぎてると思う。頭の輪っかが外れた感じ。暇なニートはやってみろ。人生開けるかもしんねえぞ。最初は寝ちゃうけど、コツは眠りに落ちそうなギリギリのところで意識を保つ感覚。これができるようになると気づいたら何時間も経ってる。それ眠ってるだけなんじゃ。お前の右翼に目覚めたのか。8時間の姿勢は、油みたいので動かないの。楽な体勢でいいと思うよ。俺は壁に寄りかかって膝を立てるのが楽だったからその体勢が長かった。なるほど、自分に合った体勢で好きに変えてもいいのですね。呼吸法を熱心にしていた頃は、時折脇腹とか首筋とか手先とかに温泉流れ出したような熱い感覚がありましたよ。長くても数分程度でしたけど。火を通したものを口に入れないようにしてた。不純物をなるべく体から出したらどうなるのかなと思って。今ニートみたいだけど、食についてどういう考え方になりました。特に変化はないけど、俺はもっとこの世界を楽しんでいいんだという意識にはなった。あとメッセージみたいなものがやたらと来るようになった。テレビをつけた瞬間に飛び込んできた言葉や、
何気なく開いた本の1ページに書かれてる言葉がやたらと深く刺さる。この世界を作った存在が俺に何かを伝えようとしてる。やるべきことがあるなら運命の方からやってくると思う。3ヶ月以上やったことあるけど別に何もなかったな。瞑想はしなかったが。病院行った方がいいんじゃない？それダイエットしてるだけだろ。そういう悪意に満ちたレスしてるうちは一生たどり着けないよ。対極の精神状態。心を沈めて脳波をゼロに近づけていく作用だから。そうそう、シルバーバーチとか神との対話とか読んだことあるけど、何かメッセージを人に伝えたい時に、誰かに言わせたり、たまたま見たテレビのセリフとか新聞雑誌とかで送ってきたりするらしい。喋った本人がなんで君にこんな話を聞かせたんだろう、とか不思議がってる時もあった。そういうの一切読んだことないけど同じ経験してる人って他にもいるんだな。シャアが、重力に魂を縛られた人々、って言ってたけど、富野も覚醒してるんだろうな。覚醒してるからこそ後世に残るような作品を作れるわけで。そのうち大いなる意志と交信し始めるよ。壊れただけなんじゃ。主要僧たちは最終的には、仏、神、を殺せと教えられる。これは中途半端に無意識と繋がり、脳が生み出した幻覚によって、自分は仏、神、とコンタクトが取れる素晴らしい存在だ。という、危ない思い込みを防ぐための教え。自己の願望が生み出したまやかしの大霊を打ち払うことで、最後には人間との営みの中に大霊が常にいることを知る。自分が特別な存在だなんて思わんよ。むしろこの力は誰にでも備わってると感じる。スイッチが入ってるかどうかだけの違いでしかない。ただお前は他人には失敗して欲しくて仕方がない不幸な奴なんだなってことだけはわかる。否定ばかりの人生より肯定的な人生の方が幸せなことは普段の生活から学べるだろうに。ちょっと肯定されないとすぐ敵外心むき出しになるのは典型だな。しかし乗りやすいやつだね。感情のコントロールはできてないようだな。やはりただの幻覚か。不安感や恐怖心がなくなったのに怒りはあるのか。困惑。悟りってのは何段階もあるそうだし。ネットで人のことをお前呼ばわりする人が悟れるわけがない。典型的な魔境落ちの夜行禅ですわ。確かに世間に関わらない方が瞑想とかはかどるけど、世間と離れすぎてしまうと生活できなくなるしな。とりあえず、神との対話、おすすめ。会話形式で読みやすいから、あまり見る能力とか独自に磨くと失敗するそうです。縁があればいい石に巡り合える。はい、ニートになれば悟り開けるんですね。でもやっぱ働かなきゃね。